学園前、生駒、鶴橋、大阪上本町です。座席はすべて指定となっています。特急券の指定番号の席にお座りください。発車までしばらくお待ちください。11時20分発の大阪難波行き特急です。座席はすべて指定となっています。特急券の指定番号の席にお座りください。電車は一番後ろが1号車、先頭車両が4号車です。おタバコをお吸いいただける車両は一番後ろ1号車で、その他の車両、デッキ、トイレ内はすべて禁煙となっています。この電車には乗車券の他に特急券が必要です。お乗り間違いのないようお注意ください。お客様にお知らせをいたします。台風の接近に伴い雨や風が強くなりますと、安全のため電車の運転を見合わせる場合があります。あらかじめご了承願います。20分発の難波行き特急です。発車までもうしばらくお待ち願います。この電車は大阪難波行きの特急です。この電車には乗車券の他に特急券が必要です。お乗り間違いのないようご注意ください。この電車には特急券が必要です。お待たせいたしました。まもなく発車いたします。お待たせしました。近鉄特急をご利用いただきありがとうございます。この電車は
行待ちです。しばらくお待ちください。お待たせいたしました。大和西大寺に到着をいたします。右側の扉が開きます。ご注意ください。お待たせいたしました。大阪難波行きの特急です。この電車には特急券が必要です。発車いたします。お待たせしました。近鉄特急をご利用いただきありがとうございます。この電車は大阪難波行き特急です。次は学園前です。座席はすべて指定となっています。特急券の指定番号の席にお座りください。電車は一番後ろが1号車、先頭車両が4号車です。おタバコをご吸いいただける車両は一番後ろ1号車で、その他の車両、デッキ、トイレ内は全て禁煙となっています。お客様にお願いいたします。携帯電話はマナーモードにしていただき、通話の際はデッキのレベルをいたします。
まもなく学園前に到着します。左側の扉が開きます。お降りの際は足元にご注意ください。この電車は大阪難波行き特急です。乗車券のほか特急券が必要です。発車いたします。次はイコマです。お降りの際は足元にご注意
車いたします。扉が閉まりますからご注意ください。まもなく大阪上本町に到着します。地下鉄有松線はお乗り換えです。お出口は左側です。扉にご注意ください。近鉄特急をご利用いただきありがとうございました。上本町を出ますと次は終点の大阪難波です。扉が閉まります。次は大阪難波です。尼崎三宮方面と地下鉄線南杭電車はお乗り換えです。まもなく大阪難波に到着します。尼崎三宮方面と地下鉄線南杭電車はお乗り換えです。車内にお忘れ物のないようご注意ください。お出口は左側です。扉にご注意ください。近鉄特急をご利用いただきありがとうございました。この先、阪神難波線、尼崎、神戸、三宮方面へお越しのお客様は降りたホームでしばらくお待ちください。降りた際には傘をお忘れにならないようご注意願います。お客様にお知らせいたします。台風の影響により雨や風が強くなりますと安全のため電車の運転を見合わせるのでございます。あらかじめご了承願います。まもなく終点の難波に到着をいたします。